5年目を迎え、5枚目のシングル、IDA、LIDA、ダリラをリリースした歌、手の門松美幸、30、が27日、東京、原宿クロコダイルで、CD 発売記念ライブを行った。2019年に、道の久保京香でデビューして、以来、第54回日本作詞大賞入選、日本作曲家協会音楽祭奨励賞受賞と、着実に成長を見せている門松。新曲は、今までのイメージを一新させる、リズムフォーク、超ポップスで、都会的な雰囲気も感じさせる楽曲だ。この日のライブでは、門松の出身地、小田原の名産品である特大の提灯が飾られた。限定50名のファンの前で、新曲、IDALIDA からスタート。会場のライブハウスは、新曲のミュージックビデオを撮影した場所でもあり、門松は、初めてライブの雰囲気で映像を作らせていただきました。曲の雰囲気も変わったこともあって、初めてのカメラマンさんに撮影していただいたり、初めて衣装を作っていただいたりと、初めて尽くしな作品作りでした。新たな門松、美幸の一面を見ていただけたら嬉しいですと話した。ステージでは、彼岸花咲いて、花の命といったオリジナル曲のほか、音楽番組に出演した時に歌ったという、シルエットロマンス、大橋純子、東京ララバイ、中原理恵などのカバーソングも披露した。門松は、今年30歳になって、大好きなお酒の飲み方も少し落ち着こうかと思っているのですが、周りに楽しい人や話題があるとなかなかおとなしく飲むことがまだできないですね。誕生日はもう過ぎましたが、プレゼントは1年間有効としておりますので、いつでもお酒のプレゼントをお待ちしていますと話し、笑いを誘った。